このかろうじて自立している物体は何なの？君のために作ったバースデーケーキ。言語で理解を共有できる最低限の領域ね。ケーキの名誉の領域だ。制作者は？究極の愛を標榜している。理解するには愛の定義を変える必要があるわね。